収録度です。前髪が終わって終わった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 ピーポーって感じですね。はい。ちょっとどうしよう。センター分け乾燥が、目の乾燥がすごい。うん、ありがおひな様、ありがお代理様、ありがとうございます。ゆきはさん、ありがとうございます。今日はもう、あ、弁当受付中。オンラインお話し会は、15枚目の方のオンラインお話し会、3月の方は、15枚目のお話し会は最終受付になります。もう日にちがね、最終日が最終受付になりまして、そして、対面お話し会が受付中です。対面お話し会、ツーショット撮影会お待ちしております。はい、15は本当にラストです。ムッキーさん、ピーナー、ありがとうございます。対面追加した、ありがとうございます。もうすぐユニバ、そうです。でもその前に武蔵野がありますね。込みで応募してきた、ありがとうございます。3月16日が最終受付になります。そして対面ツーショットもお待ちしてます。まだね、先のことだから分かんないよって方も多いと思いますけど、よかったらお待ちしております。対面は両日まだ余ってたり、ツーショットもありますので、ツーショットは6月ですね。お待ちしております。あ、大津さん、ひな祭り、ひな人形、ありがとうございます。待って、風がさ、当たるかもね。ちょっと待って、よいしょ、グッてやっとかないとね。ひな人形、大津さん、ありがとうございます。大津さん、ひな人形、ありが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 とうございます。ひな人形、ここでーす。明かりをつけましょう、ぼんぼりにって感じですね。ありがとうございます、おつさん。久しぶりまで、あと2日あるのにもう緊張してます。待って、本当にあと2日しかないのやばいんだけど、本当にあと2日しかないのやばい、やばい、本当にやばい。ツーショットとか撮影会はね、どんな感じかわかんないですよね。全部の部1枚ずつ出すのと、1つの部でたくさん出すの、どっちおすすめ？でも全部の部で1枚ずつの方がいろんな私は見れるかと思います。服装とか変えてるから、いろんな服装とか見れるかと思いますけど、一つの部にまとめたら、まあ来て帰るまでの時間が早いって感じですかね。インスタ可愛かった、ありがとうございます。あれはサイン会の時のですかね。なんか前回のツアーから期間が空きすぎてやばい。
あ、でもみんなは全部の部行くのがおすすめです。それ忘れました。いいじゃないですか、一から楽しめて。画面近い、私の顔が近いです。エアコンつけたからさ、風がさ。あ、ツーショットラストノートお話し会申し込みました。ありがとうございます、ありがとうございます。あ、さて卒業式早い、早いよね。あ、ありが、ありがおひな、違う、ありがおひな様、ありがお代理様、ありがとうございます。しょうさん、ありがとうございます。勝ち組じゃないですよ、全然勝ち組じゃない。ほら、もう今日はダンスだったから、ダンス踊ってたからこんな感じ。ダンス踊ってるとか言ってるけど、まあでもツアーのもやったか、ちょっと最初はツアーのやつ練習できたからよかったかな。2月が終わる、今日で2月が終わります。やばい、本当にやばい。ついこラブライブは、うん、ペンライトかな、ペンライト黄色とオレンジ振ってくれたら嬉しいです。ナチュラルメイクっぽい、全然ここはメイクしてなくって、眉毛とアイシャドウとアイライン、あの茶色のアイラインを引きました。あ、明日は間違えた、今日29かと思ってた、明日が29か。明日で終わるのか。もう曜日感覚、曜日感覚というか日にち感覚というか分かんなくなってきてますね、本当に本当に。明かりをつけましょう森に、お花をあげましょう桃の花、五人林の笛太鼓。そっか、1日に900日だ。袋届いた、なんかみんなね続々と届いてますね。 SG 触覚が好き、 SG 今日はないです、今日は SG じゃない、ストレート。本当にサボさん、なんか寝っ転がってたらなんか寝癖みたいなのついて、まあ戻ってきたか、だいぶボサボサですけど許してね。ショールーム終わったらもう SNS が終わってるからお風呂に行きます。あら、カタストロフィーショコちゃん中だけでなく、あ、でもすごい、よりと引きは出たんですね。今日初めてまたパーマした、おーいいね、ギャンギャンに上げて卒業式でめっちゃいい、私はそろそろ行きたいです。結構ね、ばらつきが見えない、ばらつきがあるの、落ちてきて、ほ
らこれ前に出てるのがいたりするから。私の髪型はなんとなく決めました。明日卒業式おめでとうございます。ひでちゃんあったか配信ありがとうございます。本当に前髪すぎてやだ。なあくんありがキューピットくまちゃん I love you ありがとうございます。今日は楽しい日の夏ね、こうしてこう、ね、武蔵野ね、ドキドキ、私もドキドキです。ドキドキ頑張ります。すごい明かりをつけましょうぼんぼりにって感じですね。ありがとうございます。ノロノロ生で見るのが楽しみ。イエイ！楽しんでください。ぜひ私も楽しみます。全部体に残ってるといいなって思ってます。ダンス武蔵野です。武蔵野をドキドキしてます。さきほさんありがひな祭り、ありがひな祭り、ありがとうございます。さきほさん。めっちゃさコンセントねじねじなんだけど、めっちゃねじれてるんだけど、ここかな、よし。発売は来週ですね。来週の水曜日、来週の水曜日かです。あっという間です。その時かなのかノロノロ期間なのか分かんなくなってきて、何をもって期間っていうかだよね。あー、リサの髪ぐらいにじねじした。戻しました、戻したよ。確かに私もね、いつもカップリング出るタイミング知らないんだよね。だからさ、え、待って、発売6でしたっけ。発売6ですよね。あれ、ね、カウントダウンさ、私カップリングバージョンしか撮ってないんだけど、やばい、カップリングいつ出るか分かってないんだけど。だから 5,4,3 月3日にあげなきゃいけないってことだよね。あと3日が。ソーダさん初見ありがとうございます。やばい、カップリング上がるかな3月3日までに。待って、一応取っといたけどさ、わかんないじゃん、上がるか。ちょっと待って、でも取る時間がない。もっと先だと思ってた、発売が。まあまあまあ、一旦ね、一旦忘れよう。一旦忘れようね。一旦忘れようね。なんかこの髪長い。ねえ、今日ボサボサだから本当に嫌なんだけど。何が取れるかな。
ボサボサでも可愛い、嫌なんだけど。ボサボサじゃなかったらもっと可愛いじゃんね。ここにさ、ニキビできることありますか？ここにニキビできたんですけど。本当に嫌だ。なんか3日前の時もあればさ、発売後みたいな時もあるから分かんないよね。カップリングは2曲ですね。です。今回から、今回からですよね。2曲になります。以降のイジョイ含め書いてあったりしないかな。分かんないよね。明日も朝から、明日朝早く起きてメイクしなきゃね。あと2日、本日発売とか書いとかないと。本日発売、この時間いつもずれるからやだな。で、明日発売、明日発売でしょ。5は4が、あと2日。そう、 AB だけになるんですね。カップリング AB で、あと3日、あと3日。 OK。 忘れちゃうからね。今が何日か。タイプは ABCD あんのかな、あるけど、カップリングは AB までですね。髪切ってないです。長いまま、びっくりするぐらい長い。点が違ったりね。今回はイコラブ愛のタイプ D がな、 D がなって言っちゃった、 D がイコラブ愛のなんかになってるみたいですね。 DVD みたいになってるみたいですね。よりそのものはねできないです。私モノマネ下手だから。いつの間にそんな情報。そうそう、私もねショールームでイコラブアイの DVD って聞いて、え、そうなんですかってなった。そうなんです、知らなくて。みんなの方が先に情報知っててびっくりだよね。でさ、そのメンバーはさ、どこで公開されてるってさ知らなかったからさ、リサからさ、え、今日コメントでイコラブ愛
の DVD 楽しみって言ってる人いたんだけどみたいな来て「どっかから漏れてるよ」みたいな言ってて「いやもう出てるみたい」そうっていう風になりました。私もコメントで知りました、知ったって言った。よくあるね、メンバー知らないやつ。なんかグッズ楽しみみたいなコメント来てさ、まだ私があのツイッターとかちゃんと見てなかった時とか、え、グッズなんか出てるのみたいになる時もあるし。この前の放送何回目のやつね、何回目か分かんないですね、全然分かんない。あるあるですね、本当に。何時までやりますか？11時までやろうと思ってます。明日はめっちゃ早いわけじゃないんだけど、メイクしなきゃいけないから、早く起きなきゃいけないから早く寝ます。本当にここ最近寝落ちが多いからどうにかしないとね。鈴音さん受験ありがとう。キュンキュン、ありがとうございます。いや5時には起きないと思うけど、はい、まだお風呂入ってないです。だから配信が終わってお風呂に入って寝る準備して0時前にお風呂、お布団に入れればいいかなって思ってますね。布団入ってすぐ寝れる人、いやめっちゃ疲れてたら寝れるけど、まあ寝れない気がします。今日はねゆっくり寝た、今日はゆっくり寝ました。でも今日の朝何時集合だっけと思って LINE 見ようと思ったら、あれ今日のやつ送られてきてないってなって、あれなくなったみたいな、って思ったら送り忘れたみたいな、送られ漏れ、私のだけ送られ漏れで、え、私スケジュールに何時からなんかこうなんかこれって書いてあったんですけどって聞いたらえ、なありますかって聞いたらありますって聞いて、てか最初メンバーに聞いたら送られてきたよって言われて、個人でなんかもう何週も見返しちゃった、あれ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 あ、私今日行かなくていいかなってなった。だからゆっくり起きたけど、ゆっくり起きたけど思ってた時間よりかは早かったから、まあスガキヤラーメンを食べて家を出ました。メンバーには「え、送られてこなかったから行かなくていいかな？」って言ってた。そう、意外と のんびりしてたら「あれ？」なんかゆっくりの日ってなんか、まあ、大体10時とかに起きれるから、10時前とかには絶対起きてるから。なんかその後調べたりするんですね、結構電車とかを。そしたら思ったより早くて、あれあれあれ気づいた時にはもうあと30分後とかに家出なきゃいけなくて、やってってなってた。
一人にさ送ると大変だよね。一人一人時間が違うとかなるとさ大変。集合より早く行く派です。そうです、行く派です。遅刻しても怒られない。でもメンバーにさ今日ある、え、なくなった？みたいな聞いちゃったからさ、あるよって言われたらもう絶対行かなきゃだよね。聞いてなかったらね行かなくていいかもしんないけど。まあそんな時もあるよ。何回も LINE とスケジュールといろんなグループの往復をして、ええ、なし、え、なくなったんだっけ、なくなったって言われたっけって思いながら。たまにあるんですよね、前日になくなる、やっぱなしでみたいな、今日やったから明日はなしでとかたまにあるから、あれってなってた。余裕であった。ギフトありがとうございます。よいしょ、ちょっと暖かくなってきたなって感じ。18度、2度上がった。その時もあるよね、もう一回寝ちゃうから、もう一回寝ちゃうかな、はないですね。そんなあの今日早くなかったから、うん、オフではなかったんだよね、全員揃うのが夕方とかだ。その前に人によって時間違ったみたいな。そうだから休みには絶対なんないんだけど、夕方には絶対集合しなきゃいけなかったんだけど、あれ？とはなってたね。なんだな、そんな時もある。今日はゆっくりだから、どうせゆっくりだったから、それで朝早かったらやばーってなってたけど、あののんきにスガキヤ食べてる暇はあった。さすがに朝からスガキ美味しかったです。でもなんか心の中でテンパってたのか分かんないけど、その3分かな5分かな、なんか待たなきゃいけなかったんですけど、待たなさすぎてまだ硬かった。まだ硬すぎた。まあちゃん初見ご視聴ありがとうございます。硬い、最初の方ちょっと硬かったけど美味しかったです。ペロリ。青汁くんちオンライン申し込みました、ありがとうございます。皆さんもよかったら対面もツーショット撮影会もお待ちしております。硬め好きなんだけど、なんか思った以上に硬かったね。ちゃんと起きれてよかったと思って。たまに起きれない時あるからね。は起きようね、頑張って。寝坊はするけど遅刻はしないかな。なんか自分が思ってる時間には起きれないんですけど、いつも寝坊はしないんです。でも寝坊もしたくないんですけどね。名前とかもやばーって起きて急いで準備したら、もう本当にあのやばーと思って、絶対に遅刻すると思ってマネージャーさんに
すいません今起きましたっていう連絡をしてしてたんだけど、着いたら思ったより早く着いて絶対に遅刻すると思ったのに、ちゃんと5分前ぐらいに着けてなんなら私より後のメンバーもいたぐらいで、なんか行けたわあ行けたわってなったそう、間に合ったのねって言われたただの焦らせる人私寝坊したのになんで間に合うの？まあ、起き上がってから家出るまでのスピードも速いし、まあ基本的にはなんだろう、メイクする時とか2時間前とかにアラームセットして、メイクしなくても、まあ、1時間前ぐらいにアラームセットしてるから、まあ大体家出る時間に起きても、まあ、2分後とかのには家出るとか、家出る5分ぐらい、5分あれば確実に家は出れます。たださ、目悪い人のさ、人はさ、コンタクトをつけなきゃいけないからさ、それが大変だよね。だから電話をスピーカーフォンにしてコンタクトをつけながら連絡しましたその時は5分あればいけるね、うん、で大体余裕持って電車調べてるから5分後の電車になろうが、まあ、ついちゃうんですよね私レベルになるとはい、そんな感じです。だから間に合いました、よかった。だから誰もメンバーは私が遅刻した、あ、寝坊したとは思ってないです。遅刻してないから寝坊すんなやって感じだけどね寝坊したくないです、焦りたくないです。朝本当に朝は焦りたくない。歯磨いて顔洗うだけで5分以上かかる、マジどんなスピードですか、どんなスピードですか次の日に着る服は寝てないです。でも大体これ着ようかなっていうのは頭の中にあるから大丈夫です。寝坊して間に合うと、もしかしてこの時間に起きるのでもいいのではって思っちゃう。あ、でもめっちゃ朝早い時とかはいつも1時間前には起きたいけど30分前とかに起きたりします。それよりも早いと思う、平均よりかは早いと思います。準備、なんかリュックとかには基本的に明日もうそのまま持ってけばいいように用意はしてるから、まあ、そこで困りはしないですね。一番はコンタクトとかが大変かも、焦ると焦るとコンタクトがちょっとねってなります。ダッシュ。さあ、あと予定の電車に乗れなかった時のさ、電車調べるの時焦りません？待って、
あ、メイクはしなくていい時です。だから明日はメイクをしなきゃいけないから本当にちゃんと起きないとやばいです。コンタクト裏表の確認毎回してる？してない時もある。焦ると本当にね、もうなんかもう本当に焦ってなんか、ま、違うホームとかで待ってたりするんだよね。あとは私あの乗り換え歩くスピードゆっくりの人にしてるから最悪乗り換えで早く乗り換えれるっていうね。乗り換えがあったらあの乗り換えの時に一本前の電車とかに乗れたりするからラッキーみたいな感じ。歩くのゆっくりにしてます。ラッタッタ。そう、あとは乗り換えの位置とかをちゃんと確認しとけばいけるよねみたいな。本当に寝坊が怖い。あと5分が癖になってると本当に一生あと5分やってるからやばいですね。ヤフー乗り換え、そうです。ヤフー乗り換えがのいいところは住所を入れたらそこまでの行き方を書いてくれるところ。私住所入れたらっていうの知らなくって、駅じゃなくても住所で行けるんですよ。すごいよね。なおくん、ラーラーラー、虹がありがとうございます。そう、便利ですよね。そう、何回でもあと5分、あと5分、あと2分、あと1分ってやります。やばすぎね、駅だけだと思ってますよね。私もそう思ってました。1分はない、嘘。5分、まあ3分の時もある。5分、3分、2分、1分ありますね。集合場所は住所で送られてくるの。住所の時もあるし、なんか住所の時はそのなんかスタジオのところの名前とかの住所だったりとか、駅だったら何口とかそういう感じ。だから一番嫌なのはそのスタジオの住所が書いてありますで、何駅の何口から徒歩何分って書いてあるんだけど、その何駅の何口を出るまでに何分も歩くところの駅はめっちゃ困ります。そこは書いてないから。たまにあるじゃないですか、電車降りてからそのなんとか口に出るまでにめっちゃ歩くとこ。びっくりするぐらい歩くところあるから。何番出口から徒歩何分って書いてあると、いや何番出口から徒歩何分って書いてあるけど、その何番出口に行くまでにもう5分ぐらいかかる時ある。暗くなっちゃうんだよね。びっくりするぐらい歩く時ありません？え？みたいな。
横浜駅とかもそうなのかな、地下鉄で行ったとして横浜駅東口とか言われたら遠いのかな、多分遠いよね。あれ横浜駅の地下鉄って西口にあるよね。みたいな時あるからね、気をつけなきゃいけない、気をつけようがないけど、そこまでいつも調べないから、えこんな歩くのみたいなあるから。京王線東京、確かに遠いよね京王線。夢の国行くとき京王線だよね、なんか赤っぽいやつ。わかる、新宿地上出れないときありますよね、わかる、私もなったことあります。わかる、なんかむずいですね。有楽町遠いよね、あそこ、あの動く歩道、動く歩道だっけ、動く歩道があるところね。わかる、最短出口諦める、私 もうこの前もそれやった、最短出口諦めてとりあえず地上出てこう Google さんにこう聞いて道で行く、めっちゃわかる、みんな一緒なんだね。みんな一緒、梅田駅迷うの？迷路なんだ。だいたい大阪とか行った時はそのスタッフさんについていけばなんか着くからそんな迷うことはないんだけど、大阪わかんないんだ。あーでもなんかこの前どこ何の駅の時だったか忘れちゃったけど、ホテルに行くまでにスタッフさんにこうついてくんだけど、え待って同じとこぐるぐるしてないってぐらいめっちゃ回った時ある。大阪だったかな、忘れちゃったけど。えなんかぐるぐるしてないこんな遠いのっていうね、付き合いました。それは本当迷子になってたのか本当の生き方なのかわかんないですけど。なんかめっちゃ遠かった記憶。関西住んでるけど梅田はたまに迷う。いや迷いますよ、その本当になんか梅田に住んでる人とかじゃないと迷いません。横浜駅迷う時ありますもん、東口とか分かんなさすぎて。だいたい私が行くのって西口だから東口は分かんない。みんなも西口じゃないですか、西口に CD ショップがあるからね。ゆうたさん、ありがひな祭りありがとうございます。なんかただの道だったら Google マップに聞けばいいんだけど、なんかこう地下とか地上とかそういうのがあると分かんないよね。横浜の東口の地下街で迷子になってる、分かる。
あそこお店いっぱいありますよね。なんかよくわかんなくなるよね。わかる。タワレコは西口ですね。西口ビブレですね。ビブレ、ビブレだよね。西口からちょっと歩きますですね。アンパンマンミュージアムは東口です。東口あんま行かないなと思いながら東口行きました。わかる。東京駅の八重洲地下街はダンジョンだよ。なんかわかる。なんか地下と地上とか書いてあって、えみたいな、なった時ある。迷子になった時ある。あそこね、迷子です。迷子、迷子。あのたまにさ、なんかどことかはないんだけど、なんかビルと駅がつながってる直結のところあるじゃないですか。でビルからあの駅に行きたいのに、なんかその駅が3階だった時とかめっちゃ迷子になる。1階で探そうとして、え出口ないみたいな。もう本当にいつも迷子になる。あれ難しい。ランドマークタワーもそうですね。ランドマークタワー3階からあの動く歩道に出れるんですけど、1階とかにいるとあの普通の地上には出れるんですけど、あの動く歩道のとこには出れなくて難しいですよね。あそこが3階って分かってればいいですけど。3階です。ランドマークタワーは3階です。あとランドマークタワーはあの、まあ、正方形というか長方形というか、あの 長方形か、あのなんかどっちがどっから来たっけみたいな、なんか、まあ、左側から来た、左のとこから出てきたんだけど、あのこっちなのかこっち、あのこう立ってて左前なのか右後ろなのかが分からなくなっちゃうね。お店とか把握してないともう一周しなきゃいけなくなっちゃう。難しい。歩行音痴だからなのか分かんないけど、去年の東京マラソンの時もいろんな駅行って降りたりしたけど全部人任せでした。あ、私もそう。私もあの東京駅に集合だったんです。終わったら東京駅に集合なんですけど、あの規制されてるからとりあえずこっちの方に歩いていかなきゃみんな行けないみたいな。だってなんかこちらからですみたいな、こちらから行ってくださいって言われて、で東京駅の方はこちらですって流されて流されて流されて、やっと地上出たと思ったら有楽町だった。最悪、最悪ですよ。有楽町からあのもう中入ったらもう分かんないと思って、あの地上から普通に歩いて東京駅向かいました。本当に本当に困るんだから。だから一駅歩いてまた帰ってきたから二駅分歩いてます。めっちゃさまよってる乾燥した方見かけました。そうそうなんです。なおくんタワーありがとうございます。なおくん、なおくんタワー、なおくんありがとう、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 ありがとうございます。ありがとうです。
し、なんかこう 3手ぐらいに分かれてたんですね。マネージャーさんとかトレーナーさんとか、こう私でゴール前にいた方と、あとは普通に集合場所にいた方とで3つぐらい、私とゴール前の応援の方と、あの終わって会う途中で集合場所に行った方と3手に分かれてたんですけど、みんなバラバラまあ途中で行けた、途中であの途中の沿道で応援して最後ゴール前には行かれず普通に集合場所にいた方もいるんですけど、その方が1番で私が2番私が2番で、そのゴール前で応援してくれてたメンバーとかが3番ですね。マネージャーさんと、マネージャーさんとあの今こっちの方面に向かってるんですけどって言って、そうなんかこっちって誘導されてるんですけど、なんかなかなか行けなくって、って何番出口出ますとりあえずって言って、ちょっとすいません今有楽町に出て有楽町から歩いてきますって言ったら、その後追っかけるかのようにスタッフさんとかが言ってましたね。ゴール前にいたスタッフさんが私が圧倒的一番最後だと思ったらその後追っかけてったみたいですマネージャーさんとかメンバーとかトレーナーさんがあそこはね罠すぎる、本当に罠です。最初の時は普通に会えたんだけどななかなか会えなかったですね。ゴールしてからずっと歩いてました。パニックだよね、わかる。嬉しいかなと思ってる。始まってた。11時までやります。あとちょっとだ。うん、また明日とかも多分やるので見てください。まんまと罠にはまりましたね。なんか普通にただ帰ればいいだけだったら、まあ有楽町から帰ればいいんだけど、そういうわけじゃなかったからね。なんか去年はそんなじゃなかったのになーって思いながら歩いてた。でも携帯持ちながら走ってたから、そう連絡手段はあったからよかったと思って。これで連絡手段なかったらもう地図もないし、もう最悪でしたね。本当に本当に明日も夜です。はい、明日も多分この時くらいか、まあ11時からの可能性もある、ちょっと分かんないぐらいだと思いますね。はい、初回配信大好き、ありがとうございます。やったー、1000日目指して、あさってで900日になるのでよろしくお願いします。このまま行くと1000日って6月何日ですか。1日から3月1日から100日ですもんね。6月8日みたいです。でも多分だいたい月1ぐらいで休んでるから3、4、5、6、まあ4回休むとして6月の12日とかだと思います。11とか12とかになると思います。はいです。今日もストーリーのお仕事ありがとうございます。9月8日土曜日、そう休んだ日はカウントされないです。そうです、カウントされないけど続いてるよみたいな感じ。まあそんぐらい6月11とか12とかになると思います。
体ね、なんか何かしらで大体月1ぐらい休んでる何かしらで。意外と神戸も休む、あ、神戸は休んだか。名古屋大阪の時とか、この前の配信できないかなって思ってたんだけど、配信できたりとか意外とできてます。沖縄帰りとか配信できないと思ってたらできました。だから今月は神戸ですね。神戸で休みました。でも大体月1で30日に1回、30日連続配信で1回1枚毎日チケットがもらえるんですけど、それが今ね3つかな、3つあるんですよ確か。だから全然ね余裕はあります。あ、4つあった、4つありました。で3月の多分上旬とか10日とかぐらいにまた1枚もらえたりするから、まあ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 、まあ余裕持ってできてるかなーって思いますね。たまに今日はお休みかなって思ったら夕方やってたんかーってなる時ある。基本的にできる時間にやりたいんだけど、まあ一日朝から晩までみたいな時もあるから、まあその時はねその時ですでも私はねもう千日目標なんで、今まであんまり目標とかなかったんだけど、この何日っていう目標なかった、まあ、千日ね、ここまで来たら千日行きたいなっていうので千日行きますそう、30日ごとに1枚ですね確かに6月のツーショットでお祝いできるね。確かにお祝い待ってます待ってるよ、みんなツーショットでお祝いしに来て、一緒にじゃあ1000作りましょう。こうやって私が10やるので、あの00やっててください。そしたら1000日になります。これも1個のポーズです決まり。やべえ痩せなきゃ、私も痩せなきゃモニュモニュ、絶対ツアーが終わってるから、6月は4月にツアーが終わるから、5月6月で油断禁物、油断大敵、本当にね。一緒に線作りましょう。ただいま受付中ですので、ちょっと線一緒に作りたいかもとか、ちょっとお祝いしたいかもって思った方はぜひツーショット撮影会お待ちしてます。今受付中です。あとは5月に対面があったり、3月から6月までオンラインがあったりとかもあるので、詳しくはツイッターをご覧ください、 X をご覧ください。ということで終わりたいと思います。ランキングタイム。13位、人生じいちゃん。12位、ボン吉さん。11位、メリダさん。10位、ルルルタンナさん。9位、ヘイブンさん。8位、サキホさん。7位、ユキハさん。6位、ショウさん。5位、ヒデちゃん。4位、モロッチョさん。3位、ユータさん。2位、オーツさん。1位、ユーナ。1位、ナオくんです。ありがとうございます。2列目、オムちゃん、今日のクイズさん、ターくん、大陸さん、トモロさん、アオちゃん、ヌさん、バナナさん、ユキボウさん、リースさん、アンドロメダヤキさん、ヒッキーさん、タカヒロンリーさん、ムッシーさん、コミさん、ナオキさん、デルファイさん、タカイチさん、ファインゴールさん、ナオキーロさん、ジュアンさん、チピタンクさんです。ありがとうございます。ナオくんありがとわー。オーツさんありが、ひな祭りひな人形ありがとうございます。たくさんの品切りギフトコメントもありがとうございます。ぜひイベント受付中ですので、皆さんたくさん会いに来てください。待ってます。ということで終わりたいと思います。ありがとうございました。感謝。おやすみなさい。バイバーイ。